海老町は、かつて、愛知県南下田郡に存在した町である。豊川の支流、海老川の上流域と関西川の流域を町の範囲としていた。1889年の町村政施行によって、海老村として発足し、1894年に、調整を施行して、海老町となった。1956年に、宝来町に編入されて廃止された。 2005年に、宝来町が、新城市に編入されたため、現在は、全域が、同市の一部である。昭和初期の海老町江戸時代の時点で、後に、海老町となる範囲には、三河国節落群に属す十村が存在した。天正18年に全域が、吉田藩領、ついで慶長5年には、徳川市領となっていた。移行数度の領主変更があり、 江戸時代末期の時点では大部分が、旗本海老、菅沼資料、一部が安藤資料であった。また分村があったため、村の数は13になっていた。これらの村の内東、西海老村は、舎街道の宿場町として栄えていたほか、江戸後期には海老、菅沼市の陣屋が置かれていた。明治に入り、1878年に、軍区町村編成法が施行されると、 下良郡は南北に分割されるが、この13村はいずれも南下良郡に属した。また、村の統合も進められ、1878年までに13、村から5村に整理された。この5村が、町村制が施行された1889年に、合併して、海老村が発足。この海老村が5年後に調整を施行して、海老町は成立した。南下た郡では、 新城町に続く2番目の町である。しばらく自治体の統合が行われないまま推移したが、昭和の大合併の一環で、先に発足していた蓬来町に1956年、編入合併され、海老町は消滅した。全域が山間部である。豊川の支流、海老川の上流部を中心に、海老川流域と関佐川流域までの間を、町の範囲としていた。 大技は、海老、福川、連合、四ツ谷、中島の五つが設定されていた。いずれも1889年以前に存在した村を再編したものである。海老は、海老川と、支流、谷川、清水川の合流点周辺。福川は、海老の南部の海老川流域。連合は、海老の北側で清水川中流域から、海老川上流域にかけての地域。 四つ屋は連合の東の清水川上流域にあたり、中島は海老、福川の西側の関佐川流域の地域である。1956年の宝来町合併により、5つとも宝来町の大技となった。なお、福川は、南に接する旧宝来寺村にもある大技であるが、海老町側は、海老福川と呼ばれる。2005年に、宝来町が、 新城市へ編入されたため、現在はすべて新城市の大技であり、2013年に蓬来北西部地域自治区が編成され、2016年に統合で蓬来寺小学校が発足したことで、旧蓬来寺村と一体の地域とされることが多い。1929年に開業した田口鉄道が町内で唯一の鉄道路線である。町内のエビに三河エビ駅、 滝の上駅が設置されていた。1968年に廃止されているため、現在旧恵比町域に鉄道はない。町立の小学校2校と中学校1校が存在した。町村合併後の東廃校で、宝来寺小学校と宝来中学校に統合され、2016年4月以降、旧町域に小中学校はない。宝来町市。 角川日本地名大辞典では1878年。日本歴史地名体系では、東西海老村の合併、中島村発足は1872年、福川村発足は1876年、連合村発足は1877年。四谷村発足は1878年。ありがとうございます。